皆さんこんにちは、夏太郎です。今日はとても楽しみにしていた旅行に行く日の朝です。本当は昨日の夜の間に撮影をしながらゆっくりパッキングをする予定だったのですが、バタバタしてできなかったので今からやっていきます。この時点で出発まであと30分ぐらいしか時間がなくて、ちょっと急ぎ足なんですけど、カメラ回したのでよかったら見てください。持っていくものをまずはこうして並べていきます。1泊2日の翌日の着替えの分にはこちらのワンピースを持っていきます。適当に畳んで持っていってもシワにならない素材のこういった薄手のワンピースは旅行など泊まりの時にいいんですよね。旅行の時の荷物の小分けには5年以上前だと思うんですけど、雑貨屋さんで購入したハリネズミ柄の袋を使っています。こちらの小さい袋はホテルの大浴場に浴衣と一緒に持っていく用で、下着類ですね、ショーツ、カップ付きのキャミソール、あとはお肌の手入れ用に以前友達にもらってこういう時のために取っておいたフェイスマスクを持っていきます。ハンカチは今日の分と明日の分と2枚持っていきますが、明日の分は着替えと一緒に袋に入れておいて OK。 よし、次行きましょう。次は洗面用具周りのものですね。歯ブラシセットとメガネとコンタクトは2ウィークのものを使っているのですが、今日でちょうど2ウィーク目なので新しいのを持っていきます。次はコスメ関係ですね。ポーチは今2つ持っているのですが、今回は青い柄の方にしようかなと思います。持っていくのは日焼け止め下地とコンシーラー、ロム&の眉マスカラ、ケイトのアイシャドウ、キャンメイクのチーク、無印良品のビューラーとヒロインメイクのマスカラ、小さなミラーを持っていきます。今回アイライナーは持っていかないのですが、ほぼほぼフルメイクも可能な、まあ、いつものスタメンコスメを持っていく感じですね。ポーチに入れていくとすっきりちょうどいい感じですね。コンタクトもメイクの時につけるのでここに入れておきました。それから100均の容器に移し替えたいつも使っているヘアミルクと、あとはこちら明日の朝のお肌のお手入れ用にシートマスクを1枚持っていこうと思います。本当はジップロックとかの小さい袋に入れるのが良かったのですが、ちょっとジップロックの袋切らしていたのでラッピング用の袋にはなるんですけど代用できるかなと思って入れてみています。汁漏れが心配だったので二重にしてみました。結構使えそうだったし、このラッピングの袋はまだまだいっぱいあるので今後もこれでいいかもと思いました。これもポーチに一緒に入れておきます。コスメ関係終了。次はガジェット関係をやっていきます。携帯の充電器を適当に丸めて持っていきます。それからポイントで購入したこちらを今回持っていきます。自撮り棒にもなってで三脚ならず四脚で安定感のあるこんな感じのものですね。写真とかムービーとかもたくさん撮りたいなと思っているのでこれを持って行ってみます。コンパクトでいいですね。さて、だいたい入れるものが出揃ったので入れてみます。いつも入れる順番もだいたい決まっていて、洋服などのかさばるものを入れた後、手帳など平たいものは背中側のポケットに入れて、両端の隙間に細長いものなどをキュッと詰めて持っていく感じでパッキングしています。リップや目薬が入っているカピバラさんのミニポーチと、お財布はこちらのチャック付きの内ポケットに入れて、ちょっとお天気が微妙になるかもしれなくて雨に備えて折りたたみ傘も持っていきます。日傘としても使うと思うのですぐ取り出せるように横のポケットに立てて入れておきました。外側の小さなポケットにはハンカチやティッシュを入れてほぼ完成です。必要なものをすべて入れても
まあ、だいたいリュックの半分くらいで収まりました。まだ少し場所空いているので、お土産を買った時に使えるようにエコバッグと、あとは蝶セラピーを祖母にやってあげたいので、その時に使う薄めの布を持っていきます。ストールのような感じで薄手の布なのですが、エアコンが効きすぎてる場所でのちょっとした対策に羽織ったりなんかしてもちょうどいいのでいいかなと思って持っていきます。はい、持っていくものがこちらのリュックに収まりました。最後に大事な大事な旅行のための予算を入れていきます。こちらのダイソーの蛇腹ケースで管理していた旅行用の予算を取り出します。詳しくはこちらの動画で話しているので、気になる方は予算の準備方法も見てみてください。今回私と母と祖母と女3人旅なのですが、積み立ててきたお金を使って宿代は私からのプレゼントです。予算の関係上交通費はそれぞれでということにはなっているのですが、特急券は私が3人分をまとめて予約支払いしているので、宿代と交通費の分を避けておきました。どちらもクレジットカードで支払いをしているので、こちらの CanDo のファイルで管理しているクレジットカード払いのお金を入れておくポケットに入れておきます。予算が先に用意されていてからクレジットカードで支払っているので、引き落としも安心ですね。さて、そうすると手元に残っているのが4000円で、これが旅行の間の私のお小遣いとなります。ちょっとこれだけだと少ないんですけど、この後待ち合わせをした時に母と祖母からそれぞれの交通費の分を渡してもらえることになっているので、そちらを使っていく予定です。というわけで予算も無事に準備できたので、これで荷造り完了です。今撮影に使っているスマートフォン最後こちらのリュックの背中のポケットに入れて持っていきます。というわけで無事にパッキングができました。1泊2日の旅行のパッキングを紹介してみました。そろそろちょうど行く時間にもなってきたので旅行行ってきます。旅行の様子も少しだけ撮ってきたので、よかったら見てください。お部屋に吊るしたてるてる坊主に見送られてやってきた待ち合わせの新宿駅。ここから特急に乗って山梨県へ向かいます。母もガイドブックを買って毎日これを見ながら楽しみにしてくれていたそうです。特急の中では駅弁をいただきました。甘い栗のおこわがとても美味しかったです。デザートのこちらのぶどう、実家の庭で父が育てていたものを母が小さな容器に入れて持ってきてくれました。家でできたとは思えないぐらい甘くて美味しかったです。さて、窓の外の風景はだんだんと緑が増えてきて大きな富士山も見えました。そして着いたのがこちら河口湖駅。今回はここを中心に周辺を巡りたいと思います。まずは遊覧船に乗りました。次は富士山パノラマロープウェイへやってきました。ホテルはこちら。お部屋の窓から富士山が見えるところを予約しました。夜ご飯はビュッフェ、和洋中いろいろなおかずがあって、これはこれで面白くて楽しいご飯。2日目の朝、朝食ビュッフェでもりもりご飯を食べたら周遊バスで移動します。やってきたのは花テラス。四季折々のお花と富士山、ご飯を一緒に眺めることができる場所です。この日はお昼頃から雨の予報で、残念ながら雲が広がり富士山は見ることができませんでした。
でもたくさんのお花が咲いていて、風に揺れる様子にとても癒されてきましたよ。伝統的な機織り機の展示やお土産ショップなどをたくさん見て回りました。お目当てだったこちらのカフェのシャインマスカットのパフェ、なんと95分待ちで泣く泣く断念。またバスで移動し、こちらの美術館に併設されているカフェでいちごのヨーグルトパフェとクリームあんみつ紅茶をいただきました。最後は名物のほうとうを食べて、美味しくて楽しい旅が終わりました。